まずはバファローズの先発山下、京セラドームのマウンドに上がります。どんな投球をしてくれるんでしょうか。小宮山さん、ズバリ打者を打ち取る確率を上げるためにはどのような攻め方をすればいいんですか。まあ、ある程度そのデータがあるでしょうから、バッターの苦手なところを徹底的に攻めることでしょうかね。弱点をつくことができるんでしょうか。ボールになります。変化球で空振りを取ります。ワンアウトです。バッターは注目のルーキー小深田、山下。まずは先頭バッターを三振に仕留めています。マウンド上山下、そしてキャッチャーは若月。このバッテリーをイーグルス打線がどう攻略していくか。これはセカンドライナー。3番バッター小郷、ツーアウトになっています。初球空振りです。さあ3球目は何か。引っ張った、高いバウンド、ファーストゴロ、ファーストが取る、一塁アウトでスリーアウト。2回に入ります。追いかけるイーグルスの攻撃、バッターは DH 浅村。バファローズリードで迎える2回です。低めの変化球は外れました。変化球、これは空振りです。追い込まれました。ワンボールツーストライクです。この球は外れています。スリーボールツーストライクです。見逃して三振です。まず1つアウトを取りました。バッターボックスブランコ、山下。まずは先頭バッターを三振に仕留めています。これが1球目。いいとこ投げてきますね。スピードボールを持っています。切れてますね。はい、アウトロー変化球空振りです。三振です。打順は6番岡島。ツーアウトランナーありません。いい球ですね。156キロがいきなり出ました。次が3球目。いいコースだったんですけどね。はい、変化球わずかに外れてボール。打ちました。ヒットになった。ツーアウトランナー1塁。バッターは7番に入っている阿部。ヒットでランナーを1塁に置いています。初球はボールになりました。156キロがいきなり出ました。まあ、肩が強いキャッチャーですから、ここは迂闊に走れないでしょうね。そうですね。きれいに落としてきました。3ボールナッシングから三振を取りました。3アウトチェンジ。